で、ここが浅草神社。何これ？ミスト？36.6。あ、ここでなんかやるみたいだ。猿回しだ。あ、みこしがある。その場で終わりにします。今日何個かあのハードルご用意してますけど、倒した時点でおしまいです。今回だけちょっとすみません、あっち行きます。なんか言い出しづらかったんです、いいよ言ってたから。やっぱね、やりやすい方向とかあるんですよね。ちょっとごめんなさい、足蹴ってるでしょ、ね、ずっと俺の足蹴ったでしょ今。なんで蹴った側がそうなったの。やろうって聞いて、いいよ、あんたその状態入ると長くなるからさ。そんな受けてるわけでもないからさ、行こう。あ、じゃあ蹴ってないでいいからやろう。リキ、そうそう、ごめん、俺の勘違いだったから行こう。頑張った。ね、なんでそうなんだ。いいよ、そんな今回お客さんハマってないから。あれでこの間1万匹ぐらいであんな異常に受けたの。やろう。いや、何、じゃあどうしたらいいの、どうしたらやってくれるの。拍手。何人間ちょろいねっていう。さあ、それでは成功したら皆さん大きな拍手忘れないようにお願いします。もうちょい前か、そんぐらい。はい、行きます。一番ゆらみつ、頑張ってよ。ちょっと待って、ちょっと待って、ごめん今の俺の水向けに直そう。よしよし。さあ、それでは向け仕切り直していきます。もうちょい前、そんなに前に。そうそうそう。それでいきます。集中してよ。一番広い3つ、頑張ってよ。よーし。おお。やったやった。うわ、じゃあどうしよう。ちょっとね、やっとこんだけ盛り上がってきたんで、あ、もう一個やっちゃおうか。ちょっとね、このお正月に向けて
二人でずっと練習してたのがあって、あ、で、ぜひ、もうちょいこっち来て、ぜひ、あの、写真撮るときみんなあんたしか撮んないの、こっち、こっち、近くいれば俺映る。ここは伝法院通り。これが有名な浅草メンチ。やっぱ閉まってるとこ多いな。忍者全然やってないな。全然人がいない。ここにいっぱい浅草を盛り上げた有名な芸能人とかがこうやって乗ってるんだけど、
懐かしいな、まだあるんだな、こういうの。これが浅草演芸場で、ドン・キホーテ。Oh, God.